間一髪だったな。よくぞここまでたどり着いた。ああ、2000年もかかった。その娘は？見ればわかるだろう。貴様らの嫌がらせの犠牲者だ。オリジンは本気で人間に進化の機会を与えようとしたのだ。ピースを隠したパズルを課題にしてか。鍵は与えた。あとは貴様たちの問題だ。私はたどり着いたぞ。まだ扉を開けてはいない。例えば今その娘がタイムファクター化すれば人間は失格だ。嫌がらせにも程がある。人間風情がなかなかやる。精霊ごときに褒められてるな。フルセーフの鍵、切り札のつもりか。さてな。二人がかりなら勝てると算段したのだろうが、残念だったな。エルに何をした？異空間に閉じ込めた。あの娘にはタイムファクター化してもらわねばならないのでな。なんてことを。オリジンに己が魂が生んだ正気の始末をさせておいて、どの口でほざく。オリジンは人間に進化の猶予を与え、その身を焼きながら魂の浄化を続けてきた。だが貴様らは自らの浮上を顧みず、魂の消化を思いもせぬ。もうたくさんだ。我は浄化を止め、オリジンを救い出す。それはオリジン本人の願いか。貴様には関係あるまい。オリジンが浄化をやめたら世界中に正気があふれ出すぞ。それこそ我が望み。人間は正気で魂を侵食され、マナを生むだけの物体となるだろう。しかる後、我が力で正気を封じ込めば、世界は精霊だけのものとなる。探索者の力か。俺のために兄を踏み台にするとは、実に人間らしい。まとめて根絶やしにしてやろう。させないよ。精霊の主として、お前を止める。そんなの絶対ダメだ。美少女代表として反対。あ、いや、メイン審判、マイハラ審判を下そう。イエスがいい。負けぬ、オリジン。時空を操れても自由にならないものがあったな。うん、すぼ。まだまだ。認めぬ。これ以上オリジンを苦しませるなど。
苦しいぞ、クロノス。無駄だ。これは時空を超えるオリジンの無の力だ。まさかその娘が。そう、本物のクースニックの鍵だ。なんという、人間の勝利だ。うわー、したからな。ルドガー、どうしてこんなことできるんですか。クロノスを倒すにはこれしかなかった。だがこの悲劇は無駄ではない。おかげで精霊から意志を奪い去り、人間だけの世界を築くことができるのだから。そんな願い、精霊オリジンが承知するはずない。オリジンの意志など関係ない。このオリジンの審判自体、始祖クルスニクと精霊オリジンが契約した一個の精霊術。条件が満たされればオリジンはその力を発動せざるを得ないのだ。その娘はもう助からん。オリジンに願えば話は別だから。ダメ、分子世界消さないと。そう、オリジンが叶えるのはたった一人の一つの願いだ。助ける方法があるとすれば、その娘より先にルドガーか私がタイムファクター化することか。そうすればタイムファクターは上限値に達し、進行中のタイムファクター化は解除されるだろう。だがそれでは審判は人間の失格で終了、全ては終わりだ。お願い、分子世界を消して、ルドガーが消えないように。俺はオリジンにエルを助けてくれと願う。冷静になれ、ルドガー。娘などこの世界でまた産めばいい。そうだよね、エルは偽物だし。ルドガー、願いの権利は私にある。ルドガ、君の選択は分かったよ。あなたが精霊を憎む気持ちも分かる。けど、あなたがやろうとしていることはクロノスと同じじゃないですか。貴様のオリジンとやらも精霊を道具化するものだろう。危うくそうなるところだった。でも分かったんだ。オリジンは精霊との信頼で動くものだって。私がそんな無駄手間を省いてやろうというのだ。所詮は精霊に付き従う犬どもか。私はあれだけの屍を踏み越えてここに立っている。邪魔をするなら容赦はせん。
ビズリーの外郭。強そうけど逃げません。ルドガー、無駄な力を使わせる。ルドガー、独走はダメだよ。まずは連携で崩すんだ。容赦せん。はぁ、調子に乗るなよ。やはりユリウスの魂で橋をかけたか。ルドガ、メガネのおじさんは。お前の判断ミスが全ての死を無意味にしたのだ。ユリウスの死も、お前自身の死も。あの娘の死もだ。直接契約したか。楽しませてくれる。ルドガー、お前に。